めっちゃかそってる。日本人が消え韓国人が爆増したあの楽園が悲惨。30年前には年間111万人の日本人が訪れ、全観光客の約 90% が日本人という驚異的な人気を誇っていたリゾート地。それはグアム。日本から飛行機で3時間半で行けて、当時は3泊4日のツアーで5万円でお釣りが来る、まさに日本人の楽園だった。ところが、2026年現在、グアムを訪れる日本人客はピーク時の5分の1にまで減り、日本発の飛行機も激減。代わりに観光客全体の半分以上を韓国人が占め、島の中はハングルが飛び交っている。一体なぜだろう。最大の原因は、円安。日本人観光客が最多だった1997年は1ドル117円。現在の158円とは雲泥の差だ。そして現地の物価高とのダブルパンチで、チップ込みでラーメン1杯2500円って高すぎる。と日本人は絶句した。しかし、グアムから日本人が激減した本当の理由は、日本の弱体化だ。この30年間日本人の所得は一向に上がらず、日本人はどんどん貧しくなった。その横で、2024年には韓国に GDP を追い抜かれ、貧乏になった日本人は、グアムに行けなくなってしまったのだった。